父なる神様、新しい朝を感謝をいたします。お盆のでありましたが、その週を超えてまた私たち一同この街道に集うことが許され、心から感謝をいたします。主よ、それぞれ大きな問題や課題、また熱いさを超えてきたこの誠実礼拝、今日の礼拝のひとときをも通じて私たちにあなたからの恵みを豊かに注いでくださいますことをお願いいたします。日本各地で持たれている礼拝が等しく守られますよう、そして伏見教会に同じく加えられている一人一人の病床をもこの時もあなたが守ってくださり、私たちと等しき豊かな恵みをお与えくださいますようにお願いいたします。このひとときをあなたの御手にお委ねいたします。イエス様の名前によって感謝をしてお祈りいたします。アーメン。おはようございます。大層暑い週でありました。連絡網でもご報告があったかと思いますけれども、先週の火曜日、伊藤先生が緊急に入院されることとなりました。大腸がんと腸閉塞です。急なこともあり、私の不手際もあり、連絡が行き渡らなかったなどのミスもありました。お気持ちをお害されました方に本当に心からお詫び申し上げます。申し訳ありませんでした。伊藤先生がどれぐらいで回復されるか、私もまだ分かりませんし、純子先生も今日行ってまたお医者さんからの説明を聞かれるということです。先生が不在の間、教会がしっかりと守られるように、純子先生と私とベストを尽くしますので、ぜひ未熟な手もありますけれども、欠けているところがあれば遠慮なく指摘して教えていただけたらと願います。このような状況で役員の方々も無理しないでくださいねとたくさん声かけてくださっております。役員の方々も一緒に支えてくださいますので、本当に感謝しております。教会の皆様方の協力をも必要としておりますので、どうか私たちをも助けていただけたらと願っております。ご協力をお願いいたします。みんなで協力して伊藤先生の回復を祈って待ちたいと思います。お祈りしてまいりましょう。先週は教会学校のキャンプでありました。無事に今年も子どもたちと過ごす時を持つことが許されて、また神様のことも一緒に考えることができて感謝いたしました。お祈りをありがとうございます。丹野直樹君が伊藤先生がいないとなんだか雰囲気が違うね、静かだねっておっしゃいました。存在としてやっぱり大きいんだなと子供でも感じているんだなということをまた実感させられました。本当に私も伊藤先生、純子先生がいらっしゃらないというのは心細いなと思ったことです。しかし最大の危機は最大のチャンスだと私は信じております。危機は最大のチャンスだと信じております。詩編の50編の15節には、苦難の日には私を呼び求めよう、私はあなたを助け出そう、あなたは私を崇めようと書いてあります。詩編の50編です。苦難の日には私を呼び求めよう。私たちは苦難の中でさまざまな問題を突きつけられますけれども、問題を克服すれば私たちはより強くなることができます。あらゆる問題の中でどういう力を身につけてどういうふうに対処できるようになるか、危機はチャンスの時でもあります。それは一人一人のまた教会にとっても遺産になると思いますので、問題に立ち向かっていきましょう。大事なことは逃げないことだと信じております。こういうような背景もありまして、今朝は苦難の中でというのをテーマに聖書の箇所を選びました。苦難の中で、という箇所です。場所は第二歴代史の19章です。20章です。ごめんなさい。20章です。今日の主人公はヨシャパテという王様です。ヨシャパテという王様です。ダビデがおりまして、その子供ソロモンの時代に最盛期を迎えるんですけれども、そのレハブアム、さらにその子供のレハブアムの時に王国が2つに分裂してしまいます。北のイスラエルと南のユダに分裂するんですけれども、その南のユダの4代目の王様が今日の王様のヨシャパテでございます。
このヨシャパテの時に20章の一節、この後モアン人とアモン人および彼らに合流したアモン人の一部がヨシャパテと戦おうとして攻めてきた。そこで人々は来てヨシャパテに告げていった。海の向こうのアラムからおびただしい大軍があなたに向かって攻めてきました。早くも彼らはハサツォンタマル、すなわちエンゲディに来ていますという報告が届きます。海って書いてありますけど、海の向こうのアラムからと書いてありますが、これは地中海ではなくてヨルダン川が流れ込む潮の海と呼ばれる死海の方の海です。ですからその東のヨルダン川を越えた南の方からモアブとアモン人という2つの民族が攻めてくると。しかもその軍勢はエンゲディっていうのはもうこのユダの側の町なんですね。もう海を越えてもうすでにそこに来ているぞという報告が入ったというのです。ヨシャパテ王の心に生じたのはまず恐怖であったということが書かれております。20章の3節、ヨシャパテは恐れてただひたすら主に求めユダ全国に断食を布告したと書いてあります。この恐れの中でヨシャパテがやったまず最初のことを、ただひたすら主に求めというところからヨシャパテは始めたと書いてあります。20章の9節、もし剣、裁き、疫病、飢饉などの災いが私たちに襲うようなことがあれば、私たちはこの宮の前、すなわちあなたの御前に立って、あなたの皆はこの宮にあるからです。私たちの苦難の中からあなたに呼ばわります。私たちの苦難の中からあなたに呼ばわります。その時にはあなたは聞いてお救いくださいます。その時にはあなたは聞いてお救いくださいます。私たちは苦難の中からあなたに呼ばわります。私たちは苦難の中からあなたに呼ばわる。剣、裁き、疫病、飢饉、災害、またさまざまな問題が起こるとき、私たちはこの問題の中から主に叫びます。ヨシャパテ王の人となり、どんな人であったかということは少し前の章に書いてありますが、こんな王様であったということが書かれております。17章なんですけれども、開けるのが難しい方はバタバタ大変ですからされなくても大丈夫です。大きな声でなるべく読みます。ヨシャパテ王の人となりはこんな風に書いてあります。17章の3節から5節、主はヨシャパテと共におられた。彼がその先祖ダビデの最初の道に歩んでバールに求めず、その父の神に求め、その命令に従って歩み、イスラエルの技に習わなかったからである。イスラエルの技というのは偶像礼拝とか別の神様に行ってしまうことです。そこで主は王国を彼の手によって確立された。ユダの人々は皆ヨシャパテに贈り物を捧げた。彼には富と誉れが豊かに与えられたということが書いてあります。というわけで彼は無能な王様ではなく、またすごく悪い王様ではなくて、ユダ王国を率いる優秀なリーダーであったということが書かれてあります。とても優秀な指導者であると。そんな彼でも恐れを感じたというわけです。この苦難の中から彼は主に呼ばわれます。この苦しみの中でどうしたかというヨシャパテ王の姿勢には我々は多く学ぶ点があります。私たちも等しく王様であろうとなかろうと、それぞれの立場の中で危険に出会うことでありますから、苦難の中の姿勢をヨシャパテ王の姿から学ぶことができるでしょう。特に周りの人を率いていく立場にある人は学ぶことが多いと思います。会社で部下を持っているとか、家族の中で私一人クリスチャンだという場合にもきっと有益なことです。家族が大変な時に私はどうすればいいだろうとか、各方面のリーダーと言われる方々にはとても有益でしょう。クリスチャンとして苦難を経験している人々はここから学ぶことができると思います。いくつかポイントを見てみましょう。苦難の中でリーダーがすること、一つ目は主に叫んだということです。
当たり前のことながら神様に祈りております。20章の6節からヨシャパテの祈りは始まります。私たちの父祖の神、主よ、あなたは天におられる神であり、またあなたはすべての違法の王国を支配なさる方ではありませんかと祈るところから始めております。祈りによって私たちのこの願い事を神様に聞いてもらうという意味でもちろん祈りますね。神様は祈る前より知っていると言っているんですけれども、私たちは祈ることの大切さを教えられております。それは無論願いを聞いてもらっているということ以上に、実は祈りの中で動いているのは神様の方ではなくて我々の心の方だからです。実は祈りによって動く必要があるのは神様ではなくて我々の心です。私たちは祈りの中で神様はどういう方なのか、そして私はこの中でどういう立場を取ればよいのかというのを確認していきます。神様の働きの中で、神様の思いの中で、この私の問題はどこにあるのか、自分はどこに立っているのかということを確認していきます。恐れると自分勝手で感情に振り回されやすくて、恐怖に迷う自分の考え方を混沌としながら祈ります。私もそんな状況です。しかしその混沌の中から神様の流れの方に自分の考えを寄せていくという作業が祈りの中で生まれていきます。20章9節、先ほどもお読みしましたが、もし剣、裁き、疫病、飢饉など災いが私たちに襲うようなことがあれば、私たちはこの宮の前、すなわちあなたの御前に立って私たちの苦難の中からあなたに呼ばわります。その時にはあなたは聞いてお救いにくださいます。祈りによって、神様、あなたは違法の民を支配してくださる方ではありませんか、そうでしたよね、神様がどんな方であるかというのを再確認します。そして祈りによってこのちっぽけな私の生活、私の利益をこの問題の中でどう守ったらいいのかとか、そういう視点から神様の視点に切り替わっていくということをすることができます。自分の利益しか考えない解決方法から神様の戦いを戦うにはどう自分を変えていけばよいのか、神の思いの中に自分が一致していくように祈っていく。一つ目は祈るというポイントです。一つ目は祈る。二つ目、苦難の中でクリスチャンのリーダーたちのやるべきこと、二つ目は問題の共有という点です。問題を共有すること。私自身への戒めとしても、これはこれからよく学んでいきたいと願っております。問題の共有。自分の状況を公にして問題を共有すること、これができるのがリーダーであるゆえんだと思います。危機が起きたときどうするか、よく聞く話ではこんなパターンがあります。会社で社長さん一人が問題を抱え込み、奥様にも社員にも何も言わず、ある日突然自殺するというパターンです。いろんなお聞きすることかと思います。もしくは大手企業のように経営幹部だけがちょっともうこの会社危ないぞと、株がえらい下がってるぞとか、どうなるぞとか、そういうこと情報を握っていて、経営幹部だけが知っていて、なんか平社員はなんか危ないらしいぞみたいなことだけね聞いて、ある日いきなり倒産するとか、そういうパターンです。危機が起きたときですね、情報を自分たちでだけで握っていると、社長さんがいきなり自殺したらどうでしょうか。多分奥様も家族も社員の方もすごく困ると思います。そしてもう自分で抱え込んで自殺するぐらいだったら、病気になるぐらいだったら、もう相談してくれたらいいのにってきっと家族なら思うことでしょう。そんなに信頼してないのかというふうに逆に恨まれるでしょうね。家族ですから現に、
もし相談してくれたらいろんな解決方法があったのにと家族は思うことでしょう。また大企業の場合どうか、直前まで何も知らずに平社員はいきなり仕事を失って、社長と役員はその社員のことを本当に考えてたのかなときっと思うことでしょう。一番その影響をかぶるのは平社員なのに、自分たちだけで一体どういうつもりだったんだという気にもなるでしょう。情報の共有に関してヨシャパテはこの点どうしたかというと、自分の恐れを全く隠しておりません。聖書に書かれているぐらいですから、恐れているっていうのは周りの人の目にもきっと歴然明らかであったことと思われます。20章の3節、ヨシャパテは恐れてただひたすら主に求め、ユダ全国に断食を布告したと書いてあります。ユダ全国に断食を布告した。国が危ない状況と国の偉い人たちだけではなくて全国民に知らせたということです。20章の4節、ユダの人々は集まってきて主の助けを求めた。すなわちユダのすべての町々から人々が出てきて主を求めた。13節、20章の13節にもこう、ユダの人々は全員主の前に立っていた。彼らの幼子たち、妻たち、子供たちも共にいた。幼子、妻、子供も共にいたって書いてあります。自分の状態を把握して問題を共有する。その解決のために妻も子供もみんなの協力を仰ぐ。困難の中で問題を共有するということです。問題を共有する。3つ目、問題の中で、は問題を自分の戦いにせず神の戦いにしていただければと思います。神の戦いにする。20章の15節に答えて預言者がこういうふうに言を与えています。20章の15節、彼は言った。ユダのすべての人々とエルサレムの住民およびヨシャパテ王よ、よく聞きなさい。主はあなた方にこう仰せられます。あなた方正しい大軍のゆえに恐れしてはならない。この戦いはあなた方の戦いではなく神の戦いであるから。この戦いはあなた方の戦いではない神の戦いであるから。力強く預言者が問題は自分の戦いにしない。少々ずるく聞こえるかもしれませんけれども、サメにひっつくコバンザメがおりますね。サメにの下なんかひょろひょろっと上でしかもひっつくぞ、ひっつくのかな、ちょっとガセコバンザメはサメの影に隠れるようにして身の安全を図っております。またツバメ、皆さんの下にもツバメがいるかもしれません。ハゲ状のブサイクなツバメが可愛くなるんですよね。私たちにできたこのおびただしい大軍に当たる力、私たちにはありません。私たちはどうすればよいか分かりません。ヨシャパテはただあなたたちの目を注ぐのみですと書いてありますが、うるうるの方決して小さからざるところでございましょう。問題がこう3つ目、クリスチャンリーダーはよく祈って目をうるうるとすることですね。神様に対してうるそうに勝つための方法が書かれているわけなんですけれども、孫子の兵法書では戦争で勝つためには通常相手の2倍の戦力が必要だと書かれております。相手の2倍やと。ところがヨシャパテの場合は2倍どころかそれ以下でも勝っているんです。20章の22節、主は伏兵を設けてユダに攻めてきたアモン人、モアブ人、セール山の人々を襲わせたので彼らは打ち負かされた。アモン人とモアブ人はセール山の住民に立ち向かいこれを整絶し根絶やしにしたが、セールのさせると互いに力を出して滅ぼし合った。24節、ユダがアラノに面した物見の塔に登ってその大軍の方を見渡すと、なんと死体が野に転がっている。逃れた者が一人もいない。旧約聖書にはこれらと似たような出来事が何個かありまして、朝起きてみたら死体がなんか転がってたとか、主の使いが出ていて18万撃ちましたとか、ギデオンの時もそうでしたね。ギデオンの時もあれ自分たちで壺と神
亀と角覚えですから、剣使ったっていうのはないんですよ。同士討ちで敵がいなくなったということが書いてあります。クリスチャンの場合、問題が主の戦いになれば2倍の戦力を用意しなくても勝つことができるということです。もちろんいろいろと気構えとか準備は必要ですけれども、実力だけで勝てるか勝てないかというのは考えなくても良い、主の戦いを戦うというまで計算に入れて、問題の中で我々はどうするか。1つ目、祈ること。自分だけの問題課題からどうやって神様の心の中に沿っていくか。これは神様の戦いになるための準備でございます。2つ目、問題を周りの人と共有すること。リーダーの問題というのは自分一人の問題ではありません。必ずそこに関わる方々の問題にもなりますので、関係者を愛せば愛すほど全体の利益のためにも抱え込まないことが大事でございます。3つ目、主の戦いにする。自分の力を過信しないということです。ヨシャパテはこの方法によって一人も戦死者を出すことなく危機を乗り越えることができました。苦難の日に私たちの苦難の中からあなたに神様に呼ばれます。クリスチャンリーダーの皆様、今週もいろいろな苦難を通られることかと思いますけれども、みんなで目を天に向けてうるうるしたいと思います。うるうるさせてください。そしたら佳代子さんが助けてくれるかもしれません。佳代子さんじゃなくてちゃんと神様が来てくれると思いますので、目を天に向けてうるうるする1週間にしたいと思います。それでは一言お祈りをいたします。私たちの苦難の中からあなたに呼ばわります。その時にはあなたは聞いてお救いくださいます。愛する天の父なる神様、この礼拝を持つことが許されました。神様、私たちは思わぬに翻弄される時があります。また引き続く困難に気落ちすることもあります。その中であなたは私たちに恐れるなと気落ちしてはならない、しっかり励ましてくださることを心からします。主よ、不安また混乱の中に漂うなく、神様の流れの中に沿っていくことができるように、私たちの小さな視点からあなたの視点に引き上げてくださいますようにお願いいたします。そのために自己中心、自分の弱さから抜け出さなければなりません。どうぞその力を私たちにお与えください。私たちが愛する一人一人と問題を共有し、そして主の戦いを戦える一人一人として名を連められていきますように、教会のことになりますけれども、伊藤先生いらっしゃらない私たちは主にこの中でも私たちが成長し、あなたからの取り扱い、そして成長することができるように危機をチャンスの時と変えてください。あなたに今日共に礼拝に務めましたことを感謝をいたします。イエス様の名前によって感謝してお願いいたします。アーメン。